おはようございます。今日はね、朝からもう雲一つない晴天で、すごい気持ちのいい日です。ちょっとね、今日奈良に行ってきます。奈良のね、法隆寺行ってきます。久しぶりですね、奈良は。もう何年ぶりかな、しばらく行ってない。小学校の時のね、内田くんっていう友達が奈良の中富ヶ丘団地に住んでたんですけど、もうその子の家に行って以来ぐらいですね。すごい久しぶりの奈良なんで、ちょっと楽しみです。奈良法隆寺920円、初行こうか、イエーイ。とうとう行こうか買ってしまいました。うわ、めっちゃドキドキする。おお、行った。大和寺快速って書いてるやつ、1番こっちやな。そう、電角。いや、うまいこといくんかな、これ。おお、すげえ。あそこのね、あのゲーブルって書いてる、あそこで自転車借りられるみたいなんで、ちょっと行ってみます。なぜかサソリ。寒い、風がめっちゃ冷たい。寒い。いや、でもなんかチャリンコ乗ったらめっちゃ久しぶりですね。いやー、自転車楽しい、最高やん。これこの辺って坂があんまりないから、すごい自転車乗りやすいですね。もう何もかもがね、落ち着いて穏やかで静かで太平ですね。せきせきたる空気ですよ。なかなかこういう空間ってないんじゃないかな。光がね、すごい柔らかくて綺麗です。なんか柱に巻きついてる竜的なやつがかっこいい。僕、柿の葉すごい好きなんですけど、こんなに美味しいって思ったの初めてです。やっぱ場所の効果ですかね。美味しかった。これなんか花みたいな可愛いしめ縄ありますね。今教えてもらったんですけど、これは菊の花だそうです。門跡寺院なので、皇室の方とかそういうのがあって、菊の花をかたどってるそうです。パフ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 
法隆寺すごい来てよかったですね。関西なんでね、子供の頃に何度かじゃない、もう何度も来てるんですよ。小学校とかね、中学校の遠足で法隆寺とか東大寺とか薬師寺は何度も来てるんですけど、まあ、やっぱりね、子供の頃なんであんまり覚えてなくて、でやっぱりね、大人になってから来ると物の見方とか変わってるんで、すごいね、いろんなこと感じられたんで、ほんとね、来てよかったですね。この年になって法隆寺に来れてほんとよかったです。タラと白味噌のなんか、こっちがパピプペポークカレー、こっち、オーマイゲド辛い、めっちゃ辛い、うわ。